俺が世界よ。帰らない。俺が世界よ。帰らない。オッケー。来た。もうちょい。やばい来てる。マジもっと。おい来てる。よ。俺が世界よ。俺別にアイドル撮ってる前で YouTube やってるんで TikTok とかやってるんで通称イケメン通称イケメンもうちょい来る。俺が世界よ。俺は世界を変えれない。うわ